はい、こちらの作品大猫展に出品していますけれども、水仙という作品ですね。こう水仙のね花のこう向こう側でちょっと子猫がこちらを見てる、だいぶ丸顔ですね。顔面センターみたいな感じですけど、ちょっとね背景白くなってるのは雪がちょっと残ってるよみたいな表現ですね。水仙冬に咲きますけれども、ちょっとそこで水仙の影にね隠れてこっち覗き込んでる感じですけど、興味があるのかちょっと怖がってるのかっていうような、そういう表情ですよね。基本的にはペンで描いていて、色は簡単にパステルの粉末でのせている形ですね。これもね落ち葉という作品でちょっと見ましたけど、自分は油絵顔出てるんですが、本当はがき1枚ぐらいの絵なんですけれども、油絵自分の中ではね油絵大体これで何グラムでしょうかね、25ぐらいの手間がかかる感じですね。やはり 0.0 何ミリ2とか1とか、そういう細い先を尖らしたペンで描いてるので、多分普通の細い筆のもうすでに100分の1ぐらいの細さの線なので、要するに1本細い油絵の筆で引くの線と、こちらだと100本引かないと同じ面積が埋まらないってことですよね。単純に作業が多い、要するにちっちゃい作品なんだけれども作業はすごく多くなってしまうということになりますよね。あとね、なかなかインク一滴でも落ちるとね書き直しができなかったりするのが、このちょっとペン画のね嫌なところで、あんまりね世界的にもこう手掛ける人が少ないぐらいの絵画ですよね。自分はねよく点描ですかって聞かれるんですが、自分は全部線で描いてますね。こういうところもちょっとピントが全然合わないんですけれども、このぐらいで合うのかな。もうちょっと下がってみましょうか。下がっても合わないです。ギリギリなんかね、全部線の集積になってますね。背景のこの黒いところも細い線を網状に重ねてね黒くなってるっていう感じですね。はい、大猫展に出品しています水仙という作品でした。